さあ、行くぜデイビッド。今回の動画のテーマはマップについてなので、デイビッドとは今回でお別れです。そんなわけで、最後にキラーへ華麗な脱出かまして、優秀の美を飾ってやりましょう。さあ行けデイビッド、やるんだデイビッド。早速発電機修理。からの発電機修理。からのゲートー。よっしゃー。華麗に脱出だー。って、何もないんかい。こんにちは、ゆすきゆかりです。今回も、デッドバイデイライトをプレイしていきましょう。前回までは、キャラクターに視点を当ててプレイをしていきましたが、今回は、マップに視点を当ててプレイしていこうと思います。デッドバイデイライトは、マップの生成物について、ランダム要素が多く含まれているため、攻略していくのが大変かと思います。しかし、確定している要素とランダム要素の法則性を理解することができれば、マップの攻略も夢ではありません。行き当たりばったりの立ち回りではなく、より緻密に計算した闘争を実行したいと感じている、生徒諸君。今回は、そんなあなたたちが、参考にできる情報をたくさん届けていきたいと思っています。題して、敵を知り、マップを知れば、百戦危うからず、ギデオン食肉工場編。このギデオン食肉工場は、同じような部屋が複数連なってできている、とてもわかりづらいマップです。このマップが苦手な人も、少なからずいるのではないでしょうか。そんなあなたでも大丈夫、私がしっかり教えます。さあ、マップ攻略ギデオン編。魂に参りましょう。さあ、やって参りました。ギデオン食肉工場。このマップの特徴は、なんといっても2階建て構造、1階と地下1階が存在し、高低差が生まれる箇所が多いため、ネアカールソンのスマートな着地を活用すると、より有利な立ち回りが可能となります。また、今回はハロウィンイベントの真っ最中のゲームとなるので、普段とは違う要素も含まれています。その要素とは、こんな感じのなんか奇妙物体から蜜を回収し集めることで、ブラッドポイントと各キャラのスキンをゲットすることができます。今は、ブラッドポイントを集めるチャンスなので、このゲームを遊ぼうか悩んでいる方は、ぜひ、今のタイミングでプレイしてみてください。さあでは、マップの説明に戻ります。このマップには、絶対に押さえとかなければいけない強ポジが存在します。そのポジションと、そこからの逃走ルートを理解できれば、このマップの生存率は、大きく向上します。とても重要なポイントとなりますので、皆さんきっちり押さえときましょう。なんか心音がしますね。あの毒霧は食らうんですね。気づかれて距離を詰められる前に、とっととトンズラしましょう。チラッ。チラッ。チラッ。完全に足跡を追ってきてますね。チラッ。にゃー！早めピーターを倒しましょう。ニッケロ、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 ニッケロ。あ、的枠。チラッ。チラッチラッ窓枠越え、あかんあかん、ああ、まやかしがついているからですね。うぅ、くすっぱいかー。おぉ、まずいぞ、まやちゃん、板はどこじゃ、板を探せー。発見、板切りしましょう、ぐるぐるしましょう。早めの板倒し、あっはっは、その板一。いや、まだだ、まだいける、諦めるな。そう、私の心の奥底で熱いソウルが囁いている。レンダちゃん、見たか、ゆかりさんの幻の16連が。諦めなければ道は開ける、それを体現するのが先生の役目なのだ。そしてこのマップの特徴を生かさせてもらうぜ。しまちょくからの応募、加速からの応募、必殺階段視線切り。階段視線切りかっこゆかりさん命名は、階段の高低差でキラーの視線を切りつつ、階段を登ったのか地下をまっすぐ行ったのかという二択を仕掛ける必殺技である。足跡をしっかりと追跡されるとバレてしまいますが、それでも時間稼ぎにはなるので意識的に狙ってみてくださいね。ドキどうやら別の人にタゲが映りました。すんません、この貴重な時間を使って回復をさせていただきます。完全復活。さて、では今回のメインディッシュ、ギデオン食肉工場の強ポジについて解説していきます。当マップの強ポジは、このモニターがいっぱいある部屋となっています。なぜ、このエリアが強ポジなのか、理由は3つあります。まず1点目、板が2枚ある、ここと。
ここに板が存在しているため、これだけで結構な時間を稼ぐことが可能となります。2点目、地下に降りるための落下ポイントがある。そこに、地下への落下ポイントがあります。これによりキラーが意識しなければいけない、逃走ルートが増えます。また、地下に降りることで、キラーの視線を切ることができるので、うまくいけば、相手を撒くことも可能となります。ただし、スマ着をつけていない場合は、着地硬直によるロスが痛いので、絶対に追いつかれない、距離感での落下ポイント使用を心がけましょう。3点目、落下先に、また、2枚板ポイントが存在する。このルートは、落下先のすぐ近くに、2枚板ポイントが存在します。落下元エリアと落下先エリアの板、計4枚の板を生かし、1階と地下をぐるぐる回ることで、かなりの時間を稼げることでしょう。また、この部屋の生成箇所はランダムとなりますが、必ず、1階の4隅のどこかに生成されるといった法則があります。その法則を知っていれば、この部屋の捜索も、より容易になるので、ぜひ覚えときましょう。さあ、強ポジの場所を把握できたところで、お次は、ギデオン食肉工場の、ちょっとしたポイントをお伝えしていきます。ポイント1、各ゲート前には、確定板が1枚存在する。各ゲート前には、こんな感じで、確定の板が1枚存在します。まあまあ使える板ではありますが、注意点があります。それは、板を倒す際は、必ず中央に逃げられる方向で、板を倒すこと。ゲート部屋は、周囲を壁で覆われているため、かなり逃げづらい地形となっています。進行方向が壁になっている状態で板を倒してしまうと、キラーに阻まれて逃走することが困難になってしまうので、倒す方向は、意識しつつ、板を使用しましょう。ポイント2、発電機は鉄壁付近に必ず存在する。皆さんは、ギデオン食肉工場でこんな鉄壁を見たことがありますか？この鉄壁は、付近の発電機を修理することで開きます。つまり、裏を返せばこの鉄壁の表、オア、裏側には、必ず発電機が存在しているということです。ギデオンは、室内のため、発電機が発見しづらいですが、こういった特徴もあるので覚えておくと発電機発見に役立つと思います。ぜひ覚えておきましょう。クラウチングスタートからの猛ダッシュかまして、逃げる逃げる、まっすぐ逃げる。クラウン相手には、早めに板倒し、B 当てられると運動。見えない前見えないしかし早めの板倒しが功を奏し、なんとか距離を離せました。さあ、ここで2枚板ポイントへ入ってきました。先ほど解説したポイントですね。キラーの視線を切る。相手の動きをよく見て。キラーの視線を切る。よっしゃ、これは距離を大きく離す大チャンス。ダムシャラランニングタイム。どう邪魔いたであろう。完璧なムーブに恐れおののけや。まった。あれ当たるの？あんな距離あったのにあれ当たるの？とりあえず落下ポイントを使用して相手の視線を切る。スマ着もあるのでキラーにそこまで距離を詰められることはないでしょう。ちら。いたぴょん。もし割ってくれたので全力で逃げましょう。うおー、走れー。ちら。こちら。すっごい血痕が残ってしまっています。これでは撒くことは不可能でしょう。むぅ、板発見。さあ、視界を広く持ち相手の姿が見えたらこの板を乗っ諦めるでなーい。うおー、抜けたー。しかしこの距離感だとゲートに到着する前に捕まってしまう。板はどこじゃ、板はどこじゃ。ちらちら、発見。間に合え、やったぜ。あ、あ、ゲートどっち？こっちだ。おお、兄弟が後ろに伏せてくれました。ありがとう。諦めなければ道は開ける。そして勇敢な仲間に心からの感謝を。またね。